末娘と同い年です。わら。車内はこんな感じです。散らかってます。セカンドシートもフラットになりますのでかなり広々寝れます。ターフ、広げてみますね。完成です。今このテーブルがこちら向きにあるんですよ。ここでこんな感じでパソコンをしたり、セカンドシートが電車の座席のようになります。この机が出ますので、ここで外れますので、椅子の向きも変わります。椅子の向きがこんな感じで変わりますので、テーブルもこっちにも変わります。こんな感じのテーブルになりますので、ここで朝はい、ということで、このハイエースがですね、これから釣り、キャンプで、大活躍すると思いますので、またよろしくお願いします。素人キャンプですので、多めに見てやってください。それではキャンプ楽しみたいと思います。よろしくお願いします。